やらすべて倒したようだな。しかし、ダークロッドは奪われてしまいました。あとは、アルハザードの力を解放するための触媒を必要とするはずです。触媒が？それには一体何が？案外、その触媒って、物じゃないかもね。そっか。触媒っていうのは物とは限らないもんね。しかし困りましたな。ダークロッドが奪われた上に、触媒がどこにあるかもわからないのでは。せめてどんなものかだけでもわかればよいのですが。ラングリッサーしかありません。伝説の秘剣、ラングリッサー？本当にあったのね。ダークロッドが奪われた以上、アルハザードの力の解放も時間の問題でしょう。闇の魔剣、アルハザードに対抗できる剣は、光の聖剣、ラングリッサーだけです。それで、ラングリッサーはどこにあるのです？人目につかないよう、バルディア城に封印してあります。バルディア城のことなら、光の神殿にあった古文書で読んだことがあります。では、バルディアまでの案内は、リアナさんにお願いします。私は、帝国の侵攻に備え、諸国を説得して、帝国に対抗する勢力を作ることにします。そういうことでしたら、我々カルザスの者が適任かと思いますが。いえ、あなた方は、バルディアへ向かってください。帝国はきっと、ラングリッサーも探しているはずです。彼らがアルハザードの力を使うつもりなら、その力を封じるラングリッサーは無視できない存在でしょう。バルディアへ向かうのならば、それなりの兵力を準備しておく必要があります。しかし、ジェシカ様、俺には。私なら大丈夫です。もう、自分の身は自分で守れます。わかりました。エルウィンたちとバルディアへ向かいましょう。それからリアナさん。あなたには何かとても大きな力を感じます。それが何なのか、今の私にはわかりませんが。とにかく、はい。帝国にラングリッサーまで奪われるわけにはいきません。急いでバルディアへ向かうのです。わかりました。みんな、すぐにでも向かおう。それでは皆さん、くれぐれも気をつけて。バルディアへ行かなければならないが、あの神殿はどうする？あの入り口の奥の神殿に何か大きな謎があるかもしれないが。バルディアへ行く前にあの通路を調べてみよう。どうやら隠された神殿へ通じているみたいなんだ。そこを調べれば、もしかするとアルハザードのことがわかるかもしれない。急いで調べてみよう。やったー！オイラが一番だ！ダークロッドの置かれていた廃墟の神殿内に隠し通路を発見したエルヴィンは内部の探索を試みることにした。そこでは怪しげな像に囲まれて己の肉体を誇示するかのように全身にワセリンを塗りたくった男たちが彼らを待ち受けていたのである。
これでもっといろんなことができるぞ。足手まといにはなりたくないもの。どんな奴が相手でも負ける。これでより高度な戦術も取れるでしょう。おお、こいつはご機嫌じゃねえか。